横浜 DeNA ベイスターズ対北海道日本ハムファイターズのゲームを、解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。まず小宮山さん、やはり立ち上がりがきっちり抑えられれば流れに乗っていけると思うんですが、いかがでしょう。そうですね、どうしてもピッチャー立ち上がりって手探りで入ってきますから、抑えると抑えないでは大違いになりますからね。さあ、そういう意味ではこの立ち上がりどうなるか注目していきましょう。ここはバッター球種を絞って甘いボールを待ってますね。なるほど。さあどう来るか。打ちました。バッターボックスには指名打者の村上、菅野、まずは先頭バッターを打ち取っています。マウンド上のピッチャーは菅野、そしてキャッチャーは小林。このバッテリーをファイターズ打線がどう攻略していくか。2球目は何で来るか。バッターは3番坂本。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球打ち、4番バッター王、ツーアウトになっています。厳しいコースにまず投げ込んでいきました。155キロがいきなり出ました。バッター、さあこれからファイターズが守備につきます。そしてバッターは亀井、相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。最初は変化球できました。ボールになります。いいボールですね。147キロ、変化球タイミング合いません。ワンボールツーストライクです。打ちました。インサイド落ちました。バッターは DH 柳田。柳、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球は何で来るか。変化球タイミング合いません。あっという間に2ストライクです。ボールになります。打った。打順は3番坂本。ヒットでランナーを一塁に置いています。一塁牽制、膝下、厳しいボールですね。今の感じだともう一球来るかもしれませんね。そうですね。さあ何を狙っていくか。西さん、ここは盗塁はないと見ていいんでしょうか。そうですね、バッターのために走るなら早めがいいというのはありますけども、ただここはいいバッターなんでバッティングに期待ということかもしれませんね。なるほど、そうですか。肩が強いキャッチャーですからここは走りにくいでしょうね。なるほど、そうです。三振です。ツーアウトになっています。バッターボックスは4番丸。ツーアウトランナー一塁です。最初は変化球できました。一塁牽制、二球目打ちました。伸びていく、どうだ、入れば先制。ベイスターズが先制します。初球空振りです。これは内へ外れます。胸元へ持ってきました。ストライクです。ワンボールツーストライクと追い込みました。打ちました。試合は最終回まで来ました。追いかけるファイターズの攻撃、バッターボックスは5番鈴木。ベイスターズリードで迎える最終回です。引っ張った。打順は6番城島。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球打ち、
バッターは7番に入っている高木。ワンアウトになっています。最初は変化球できました。インサイド落ちました。打席には8番バッター草野。ゲッツー崩れでランナー残りました。インサイド弾き返した打球は外野フライ掴んでアウト。これで3アウト。試合